はいどうも、パルプンテ J リーグサッカーチャンネルのツッツンです。ということで今回は3発王者粉砕ということでございまして、鳥栖対川崎、マッチレビューの方をやっていこうと思っております。よろしくお願いいたしますということでございましてですね、まあ勝ちました。ようやく勝ちました。鳥栖が勝ちました。長かった、本当にこの日を待っていたっちゅう話でございまして、しかも、王者川崎相手に、勝利ということになりました。まあこれね、まだ内容話していないうちに結果は話していくんですけれども、いや3対1ということでございまして、まあちょっとね、川崎もメンバー落としてきていたんですけども、そんなもん関係ないっちゅう話でございます。どんなメンバーであろうが川崎に勝った、この現実というか、事実は変わりない。勝ち点3を得たこと、これは変わりないっちゅう話でございまして、まあこれ、川崎本当九州勢が苦手なんですかね。去年も大分、アウェー大分で敗れていますし、今年もアビスパ福岡に敗れていて、それで今年も鳥栖に敗れる。去年もね、鳥栖と川崎がね、まあ好ゲームを演じていたわけでございまして、まあそういうことで言うと川崎はこれはね、アウェーの九州勢に弱いのか苦手なのかということは、この九州勢のチャンネルをやってる僕からしたらですね、川崎、ジャージをしてきますけれども、天敵なんですかね、ちょっと分かりませんけども、という本当にイーノ選手が2アシストですかね、決めて、くれました。この試合イーノが大躍動、大躍進、大躍動しておりましたけれども、いや本当イーノ選手大活躍してくれたの、本当復活してくれたありがたいチャンスでございますけれども、さ、まあうだうだ言ってもしょうがないので中身見ていきましょうかね。ということで、このチャンネルはジェリーは九州勢、そして浦和レッド中心にやってるチャンネルございます。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。そしてサブチャンネルの方も J リーグの話をしておりますので、よかったら見ていってくださいという話でございまして、まずこちら両チームスターティングメンバーでございますね。まあこの試合は酒井、小山、そして岩崎選手3人スタメンで来ました。そして右にイーノ、左に中野義弘選手、アンカーには今日は樋口選手が入りました。そして対する川崎はまあご覧の通りガラッとメンバー変えてきましたね。右に遠野、そして、真ん中に小林優選手が入りました。そして、大島選手がスタメン復帰ということになって、そして最終ラインは山根、山村、車屋、旗手ということで、まあ、だいぶいじってきたなという感じがまあしますけれども、さ、この試合じゃ結果がどうだったかと、ご覧の通りの結果になりました。3対1ということで、まあ、岩崎選手あそこしっかり走り込んでいたのと、まあ、飯野選手のボールもね、あそこギリギリのとこ出してよかったなというのがあります。まあ、岩崎は本当久しぶりの、ゴールというか、本当この選手は未完の大器で、なかなかこれ前回の横浜 FC 戦も最後決めきれていたなという中心があったんで、そういう意味ではまあ前回の悔しさ、横浜 FC 戦の悔しさを、晴らしてくれる、そういうゴールだったんじゃないかと思います。そして、まあ、飯野選手のクロスに反応したのは酒井選手で、あれも飯野選手のクロスも良かったですけども、酒井選手の飛び込んでくるタイミングとか、まあちょっとあれ川崎の選手もちょっと嫌なタイミングで入られてきたかな。そしてまあそこしっかり間合いを取って酒井選手が決めるということでございまして、あれは本当しっかり酒井選手が自分のこのヘディングのコースを自分で作ったかのようにしっかり飛び込んできて決めるということでございましたね。そして PK を小山選手が決めて、この3人久しぶりのゴールはね、小山選手も久しぶりのゴールなんでね、非常に良かった。この試合通して本当個人の選手のこれ活躍が見れたのは非常に良かったんじゃないかと思いますけどもね。はい、そして内容を見ていくとですね、本当に久しぶりの勝利の味でございますけどもね、まあ、ただ、3得点も素晴らしいんですけど、守備のところも結構印象的でございました。特に前半でございますけど、川崎がボール持ってどんどん圧をかけてくる、まあ、大島選手が1本ちょっと怖いパス、出してくれたんですけども、本当川崎の選手がどんどんボールを運んで鳥栖に襲いかかってくるわけなんですけども、川崎の攻撃の波をしっかり押し返しておりました。これ変に引いたりするとどんどん押し込まれていって、結局まあ耐えきれずに失点してしまうのが毎回のことを、これは川崎と対戦する時に毎回そうなんですけども、しっかり鳥栖の選手たちがこの波を押し返すかのようにしっかりハイプレスをかけて高い位置でボールを奪う、その意識が非常に良かったんで、その圧にちょっと川崎の選手が屈したような感じもします。それぐらいですね、この鳥栖の選手の逆に圧がすごかった、川崎の選手を押し返していたという、そういう印象でございます。だから本当この一歩踏み出す勇気、本当この川崎相手に一歩寄せるとかも結構勇気いると思います。一歩踏み出して剥がされてしまったら、そこからまあ決定機作られてしまうので、この一歩踏み出す勇気は本当にね、大きく必要になってくるんですけれども、そこをしっかり鳥栖の選手たちを押し返してくれた、そこは本当に成長を感じたゲームでございましたね。そして本当いいのが絶好調、まあアシスト決めてはいるんですけど、それ以上に本当体が切れていた。この試合に絶対勝つ、川崎相手に自分たちは
しっかりやりきるその意識が非常に強く見えたゲームでございました。まあ、飯野選手自体は最近のゲームも体は動いていたんですけども、なかなかこう決定的な、仕事をするには至ってなかったんですけども、この試合しっかり結果を残した2アシストに、なると思いますけども、しっかり結果を残してくれました。やっぱり今年鳥栖が序盤戦良かった時はこの飯野選手が本当に、ね、活躍してくれていて、得点にも絡んでいたのでね、そこは非常にこの飯野選手復活は良かったんじゃないかと思います。そして本当苦しんだ男岩崎選手のゴール、まあ本当苦しんだんじゃないかと思います。ポテンシャルの塊であるこの岩崎選手がようやく決めてくれた。まあ本当体動いていた、ずっと体のキレは良かったんですけども、サルを決めるまでは至らなかった岩崎選手のこのゴールは本当何かこれがきっかけとなって次の試合以降もですね、まあ、次の試合以降というか本当長くですね、まあ、レンタルなんでどうなるか分かりませんけども、本当ずっと鳥栖にいてほしい、そういう選手かと僕は思いますけどもね。そして、酒井小山も決めるということで、酒井選手もねなかなかこう得点に、絡むことができていませんでしたけども、ここでしっかり決めきる。そして、小山の PK とはいえですね、しっかり決めきってくれたんでね、今シーズン鳥栖が調子良かった時にしっかり活躍していたこの酒井小山コンビ、この2人の活躍は非常に今後、残り3試合ですけども、この残り3試合につながる活躍だったんじゃないかと、非常に思いますけどもね。だから本当ね、序盤戦中盤戦のヒーローたちがここに来て息を吹き返してきた、そういうゲームだったんじゃないかと、思いますね。はい、そして次こちらでございますね。まあ本当苦しんで得た勝利でございます。まあこの川崎とのプレビュー動画でも話したんですけど、もうプレビュー動画では川崎がまあ確かに強いけども、ここに勝った時のこの自信とか経験値っていうのはものすごいものがあるよねっていう話は、しました。そのねものすごい経験値、勇気自信を持って持つことができたんじゃないかとこの試合の結果、思います。本当どんだけ苦しんだかっちゅう話でございます。まあ、6試合勝ちがなかったんですかね、ずっと勝ちがなかった年でございますので、そこでしかも川崎相手にしかもホームで勝つことができた。まあ多分ねこれサガン鳥栖の不調を一番ね心配していたのは間違いなくサポーターであると思います。そのね本当サポーターの前でしっかり3得点で勝ち切る、まあ後半点は取れなかったけどもしっかり前半の3得点を守りきる、それは本当にこれは鳥栖のサポーターを勇気づけてくれた、やっぱり鳥栖っていいよねっていうのを思わせてくれた、そういうゲームになったんじゃないかと思います。この試合の結果得た自信とかそういうものは選手だけじゃなくてサポーターもねこれ強く得ることができたんじゃないかと思います。本当鳥栖はポテンシャル高いんでね、そこはしっかりサポーターの方を見放さずというか、絶対この鳥栖というチームをですね見放すことはないと思うんですけども、最後まで信じてこの日を待ってくれた結果、これがねこの試合の勝利につながったんじゃないかと思いますけどもね。そしてまあ、フルメンバーじゃございません、多分ですけどね、まだ見ちゃいないんですけども、結局まあ川崎もねフルメンバーじゃなかった、もう90分間ねレギュラークラス出てなかったじゃんっていうのが多分一部の界隈では声が上がるんじゃないかと、勝手な被害妄想というか勝手な予測で今僕は喋ってはいるんですけども、まあ関係ないっていうことでございます。本当川崎に勝つ、それがどんだけ大変なことかって話でございまして、まあ勝ち点3は本当に大きい、川崎相手の勝ち点3の価値っていうのは本当勝ち点6以上の差があると僕は思います。本当勝ち点6でも9でもあると思いますので、この勝ち点3は非常に大きいっていう話でございますね。そして本当シーズン終盤に向けて、そしてもう来季に向けても大きな、勝利だと思います。まあ本当この試合、まあ本当来季以降もですね川崎は川崎であると思います。本当来シーズンもおそらく今年と同じかそれ以上の強さを持って A リーグを引っ張る存在になっていくと思います。そういうチームにね勝てたのは非常に大きいと思いますので、これ来季以降対戦する全チームに言えるんですけどもね、我々は川崎に勝ったんだと、我々はしっかり自分たちのやることをやれば川崎に勝てるんだと、そこの自信をしっかり持って来季以降、まだ来季の話をするの早いんですけどもね、まずは残り3試合しっかり勝って来季につなが、つなげてほしいと僕は思いますけどもね。はい、まだまだヒーローが足りていないっていう話でございますと、山下選手ですね。山下選手の僕はゴールが見たい、あと1点取れば J1 2桁ゴール達成になるわけでございます。本当山下選手の最後1点3試合残り3試合で1点決めれるかどうか分かりませんけど、もう本当厳しいマークにあって、まあ、しかしまあしっかり1点決めて J1 2桁ゴール決めてほしいと思いますけどもね。はい、あと最後にあのトスがですねあれやるのかなって話はまあしていたんですけども、ガードオブオーナーですね、あのまあ優勝したチームを称えるというかですね、これ優勝おめでとうというような感じで、まあトスが出迎えて、これ川崎フロンターレの選手を出迎えて中あれでございます、試合前のあれにはなってくるんですけども、やりましたね、良かったと思います。あれは本当ねそういうまあ全て外国の文化が良しというのはまた違うんですけども、こういう良い文化を僕はまあ取
り入れるべきかなと思います。まあただうーん僕はまあ浦和レッズサポーターではあるので、あれをじゃあ浦和の選手がやるのかっていうのを見るとちょっとなんか多分複雑な気持ちに、ね、なると思う。あれはちょっと浦和の選手がやると僕の中ではなんかすげえ悔しくなるんだろうなっていうのがあるんで、まあ難しいところがあるんですけど、もう全然そういうのは否定はしないというか全然僕はやるべきと思うのでね、まあうんそういうのを見れて僕は良かったと思います。本当去年の清水エスパルスが多分やってからですけども、なんか今後ですねこれ来年以降もねありそうな気がします。まあ来年以降というか、まああれどうなんですかね、これ最終節でね優勝決まった場合は次の試合、あ次の年の開幕戦とかにやるんですかね、ちょっとそこ分かりませんけども、まあそういう良い文化というか、まあうんそれは取り入れていいと僕は思うんですけど、もう非常にまあいい光景だったなと思いますけどもね。はい、ということで以上になります。以上パルプンテジェリグサッカーチャンネルのつつんでした。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。さよなら。